吉田つとむ発見動画チャンネルの吉田つとむです。今日は3月の23日、非常にこの強い風がずっと朝早くから吹いております。ちょうど今、風が収まったところです。ここは町田市の男性の駅前です。ちょうどこの横断幕 F リーグ、日本フットサルリーグのこの町田のペスカドーラの横断幕がたなびいているところです。先ほどまで音を立ててたなびいておりましたが、今は比較的落ち着いております。こうした状態、この今、横断幕がためております。こちらはちょうど今、大きな風が、強い風が吹いて、こうした横断幕が天候は非常にこの青空でして、この向こうにもう一つない姿が目につくところです。おはようございます。吉田つとむです。